メイケルのカズです。今回は紙パルプ業界の業界研究をしていきます。こんな感じで企業研究や業界研究の動画をどんどんアップしていくので、チャンネル登録といいねをお願いします。 LINE アットで無料で ES 添削もしているので、概要欄から追加してみてください。では紙パルプ業界を紹介していきますが、全然馴染みがないという人も多いですよね。紙を使う機会も減っていますし、今は本や新聞などもどんどん電子化しているので、衰退しているイメージを持っている人も多いんじゃないでしょうか。ちなみにパルプは紙を作るための原料のことを言います。実際全体として紙の需要は減少傾向にあるんですが、インターネット通販の影響もあって段ボールの需要が堅調に伸びてるんですね。また最近レジ袋で話題ですが、世界規模で脱プラスチックの流れがあるので、プラスチック製のレジ袋や食器が紙製に切り替わるなど追い風になるかもしれません。こんな感じで興味がなくても業界の動きを見てみると面白いです。ここまで全然イメージが湧かなかった方も、例えば業界1位の王子ホールディングスが出しているティッシュのネピアや、日本製紙のクリネックスやスコッティ、大王製紙のエリエールといえば知ってる人も多いのではないでしょうか。そんな紙パルプ業界の新型コロナの影響を見るために、最大手の王子ホールディングスの動向を見ていきましょう。王子ホールディングスの株価を見てみると日経平均よりも悪いですよね。実際売上高は 7% 減の1兆4000億円、営業利益は 15% 減の900億円を見込んでいて、新型コロナは売上高で670億円、営業利益で220億円も押し下げる要因になっています。結構マイナス金額が大きいですよね。大王製紙の田中取締役もインタビューで、新聞やチラシなどメディア用途の紙の落ち込みが激しい、5、6年先の需要減が前倒しで一気に来たようだというように、デジタル化の波が一気に来ているようです。ただマスクや除菌ウェットティッシュ、ペーパータオルなどの衛生用品や、ネット通販向けの段ボールの需要が急増するなど、マイナスばかりではありません。身近な衛生用品や医療品など新しい領域の展開を進めているのが面白いですよね。改めて業界の意義が問われています。念のため世界の紙パルプ業界を見ておくと、業界最大手はアメリカにあるインターナショナルペーパーと紙おむつで有名な P&G が1987年以来一貫してトップです。日本企業は王子ホールディングスが世界4位で健闘しています。国内2位の日本選手は世界10位です。すごいですよね。ここで改めて国内の紙パルプ業界の全体像を見ていきましょう。まず製造業の中での規模の大きさは製造業24業種中15番目の規模です。どんな用途があるのかというと、印刷用紙や新聞用紙などに使う印刷用、段ボールやクラフト紙などの包装用、トイレットペーパーやティッシュなどの衛生用、機能紙や絶縁紙などの工業用があります。全体で見ると印刷用、包装用がほとんどです。技術開発改良の余地が少ないので、他社との差別化が難しい成熟した商品というのが特徴です。また紙は1単位あたりの価格が安いので、輸送するコストが高くなってしまうと輸出入が少なくドメスティックになりがちというのも面白いですよね。製紙の原料であるチップは北米や東南アジアをメインとした輸入に頼っていて約 70% あります。このチップと古紙とパルプを単体で使ったり混ぜたりしながら、いろいろな紙や段ボールなどを生産しています。原料の内訳を見ると、チップは4割で残り6割が古紙なんです。資源循環型の産業で、行政を中心に古紙回収システムが確立されていて、回収率が 80% というのがすごいですよね。今回紹介していく王子ホールディングスや日本製紙などの総合製紙メーカーは販売機能がないので、代理店から地方ごとに証券を持つ2次3次の卸市場に卸されるという構造になっています。紙パルプ業界は内需型なので安定はしていますし、すぐになくなることはありませんが、今後長期的には減少していく中でどのような戦略を取っているのか見ていきましょう。まず一つ目は事業再編や業界の再編です。最盛期の生産量の紙を作る設備が過剰になってしまっているので、それを削減しつつ現在伸びている段ボールへの転用を進めています。また資本提携や M&A などが盛んで、直近の2019年には王子ホールディングスが国内6位の三菱製紙を持ち分法の適用会社にしています。ちょっと難しいですが関連会社化したと思ってもらえれば大丈夫です。また2つ目は ASEAN やオセアニアなど伸びている市場へ展開していて、王子ホールディングスは海外比率を 30% 以上に高めていて、コロナ前までは21年に 40% の目標にしていました。3つ目はバイオ燃料事業やバイオ化学品事業、セルロースナノファイバーなどの低炭素循環型の社会を目指す事業です。簡単にセルロースナノファイバーを説明すると、とにかく幅や長さが薄くて短い繊維状の物質です。環境負荷が小さく軽量であることが特徴で、かつ強度もある素材なので、包装材や増粘材など幅広い領域で活用されることが期待されています。詳しくは調べてみてください。まとめると、既存の事業は設備の減少や M&A、 成長戦略は海外とバイオマス事業への展開がメインになっています。ここまで紙パルプ業界の現状を見てきましたが、紙パルプ業界は比較的業界がはっきりしているので分かりやすいです。
今回は売上上位の4社を比較していきます。まずは売上を比較してみていくと、王子ホールディングスが頭一つ抜けています。営業利益でも圧倒的な差がありますよね。王子ホールディングスは1873年設立の旧王子製紙をルーツに持つ歴史のある企業です。王子ホールディングスの事業の内訳を見ていくと、段ボールなどの生活産業事業の比率がこのように高くなっています。実際に段ボール原料や板紙は国内1位です。ちなみに新聞印刷情報用紙は国内2位なんですね。家庭用の紙だとティッシュなどに使われるネピアというブランドが有名で、売上が順調に伸びています。今後は脱紙依存がメインで、建築や化粧品の成分などに使うセルロースナノファイバーなどの製造に注力しています。2019年のインタビューで、新素材は注目されているが残念ながらまだサンプル、早く製品として出荷したいと語っています。日本製紙は十条製紙が2001年に大正和製紙と統合してできた会社です。新聞印刷用紙などのいわゆる用紙で国内首位です。事業の内訳を見ると 70% 近くが紙板紙事業です。売上は横ばいですが営業利益は赤字になっています。そこで業界パルプやセルロース製品などの生活関連事業やエネルギー事業、木材建材事業が主な収益源になっています。中期計画では紙板紙事業の依存を減らしつつ、その他の事業の成長を計画しています。投資計画を見てみても5割近くが成長分野への投資です。国内3位の連合の事業の内訳を見てみると、やはり板紙、紙加工関連事業の比率が高いです。これは2018年、2017年のデータですが、板紙の国内シェアは2位、段ボールの国内シェアは1位です。連合はかなり段ボールに注力しており、連合スマートディスプレイパッケージングという開けやすさにこだわった段ボールや、マルシェキットという陳列のしやすさにこだわった段ボールなどを製造しています。板紙の生産から最終加工まで一貫して行っているからこそできることですよね。利益は右肩上がりで推移しています。中期計画では様々な素材を使った総合包装メーカーを目指していて、素材事業へ注力しつつ、中国や東南アジアなどの生産拠点を拡大し、海外での継続的な成長も重要な戦略です。代用製紙はトイレ紙や紙おむつなどの家庭紙分野でトップシェアを誇っています。王子とか代用とか名前が気になる人もいるかもしれませんが、王子製紙は地名から、代用製紙は社内公募で決まったとされています。代用製紙は王子製紙を意識していそうですよね。事業内訳を見てみると、家庭紙向けの事業に力を入れているのが分かりますよね。板紙事業とホーム&パーソナルケア事業の売上と利益の推移を見てみると、ホーム&パーソナルケア事業の方が順調なのが分かりますよね。ちなみにエリエール、ピーチ、コットンフィルなどのブランドを抱えています。トイレットペーパーのシェアでは日清紡の事業を買収したことによって約 30% を誇ります。中期計画ではベビー用紙おむつ、大人用紙おむつなどで中国での拡大がメインです。それでは最後に採用を見ていきましょう。平均年収を見てみると、王子ホールディングスが頭一つ抜けています。採用人数に関しては各社横並びといった感じですね。分離比率はこのようになっています。各社の求める人材は、王子ホールディングスは常に変革マインドを持ち、失敗を恐れずチャレンジ精神旺盛な人材。日本製紙は未来を開く、挑戦し続ける力、自発的かつ公正に考える力。連合はコミュニケーション能力を備え、主体的に働ける人物。代用製紙は自ら考え、決断し、実行する人材です。皆さん、紙パルプ業界について分かりましたか？お疲れ様でした。お疲れ様です。いや、今回あの紙パルプ業界やってみて、はい、どうだった実際？いやー、まあ、簡単に見えたんだけど、普通に4社だから、うん、簡単に見えたんだけど割とむずいっていうのと、魅力が伝わりにくいんじゃないかっていうのが結構あったかなっていう。お疲れ様でした。お疲れ様でした。